的地に近づきました。案内を終了します。ここまでの所要時間は2時間48分です。運転お疲れ様でした。ダンカンリッター、なるほどね。よいしょ。しょうがねえな、どうしようかな。ちょっと行ってくるわ。じゃあ私も行ってくる。うん。はい、どうもこんにちは、体育の兄さんでございます。あべ、何さっきな、こちらでございます。今ちょっとメールを開いて説明欄をね、なんかここはもう農家の人専用になってしまったらしくて、ここの駐車場は使えないらしいですね。っていう、さっき入り口の人に聞きました。ありがとうございます。ポリョフサダムと言いまして、あ、やっぱりな、ダムには桜が咲いている。豊草ダム、ここはね、心霊マニアさんに行ってみてください、あの記念碑があるので探してみてくださいと言われたので来たんですけども、あの入り口に人がいるんで、ちょっとさすがに難しいんじゃないかなと思う。あ、これだね、なんか竜に見えたっていうの。チームだね、確かにね、そう、竜に見えたっていうね。あれ、あそこに廃道があるんじゃない。わかるかな、うん、これが豊草ダム。豊草ダムとは、あ、千葉県君津市にある湖、豊草ダムと呼びます。豊草ダムでは、じいさん、子供、男の幽霊目撃されています。私はあの農家のおじさんを目撃しました。あの普通の人でございます。記念碑、怖いわさ、顔の崩れた老人の霊が出る、事故で亡くなった人の慰霊碑は多分ここじゃないと思うんだよね。この近くだって言わない。ああ、これは井戸だね。言った通りの井戸だね。
この上に建物があるはずなんだ。でも農家の人がここ通るっつうから、